イタリアやスペイン産が有名なオリーブオイル。だが近年、その品質の高さで注目を集めているのが、小豆島をはじめとする香川県産のオリーブオイルだ。香川県農業試験場小豆オリーブ研究所の久保田健康所長は次のように語る。平成15年に小豆島がオリーブ振興特区に認定されたことも契機になりましたが、研究者魂とでも言いますか、書院が折に触れて世界中の産地を訪れ研究。上質なオリーブオイルを作るには栽培技術はもちろん、採油技術も重要です。その両面の育成に力を入れ、さらに世界では当たり前だった人間の鼻、舌、喉の感覚によってオリーブオイルを評価する官能評価も取り入れました。歴史が浅い分、伝統にとらわれすぎることなく国際基準の最高品質を自由に目指すことができたのが良かったのかなと思います。久保田さん、その結果、オリーブオイルは権威ある国際コンテストでも次々と入賞するまでに。また栽培は小豆島だけでなく県全体に広がり、現在その国内シェアは 90% 以上を占める。17年には国内初となる2つの新品種、高織3号、高織5号の登録申請が受理された。現在、苗木を増殖中なので、市場に出回るのはまだ先のことですが、とても楽しみですね。久保田さん、オリーブの採油後の搾りカスは、これまで産業廃棄物として捨てられてきたが、近年、香川県では、畜産物、水産物の飼料として活用。これを与えて育てたのが、オリーブ牛、オリーブ豚、夢豚、オリーブ地鶏で、旨味が増した肉質とさっぱりと甘い油が特徴だ。また、オリーブハマチもさっぱりとした味わいで評判が高い。オリーブオイルには健康効果も。オリーブオイルは7割以上を占める成分がオレイン酸で、生活習慣病を予防する効果が期待できると話題になりました。抗酸化作用のあるポリフェノールが多く、さらには腸内環境を整えたり代謝を促進したりと魅力的な効果がたくさん。より多くの効果を期待するなら良質なエクストラバージンオイルを選ぶことです。そう話すのは管理栄養士の吉沼由美子さん。腸の運動を促し便秘を予防する作用が期待できるオレイン酸が豊富に含まれるオリーブオイルと、腸の善玉菌の餌になる乳酸菌たっぷりの発酵食品は腸内環境を整える強力コンビ。便秘による肌荒れやストレスの緩和にも一役買ってくれそうです。また納豆に含まれるメナキノンは丈夫な骨作りをバックアップする脂溶性ビタミン。オリーブオイルと一緒に摂ることで吸収率が上がります。吉沼さん、健康な毎日を送るためにも国産オリーブオイルの実力を試してみよう。